こんにちは、ネルソーラです。今回はですね、進撃ラマーシュっていうデッキっていうかコンボをね、紹介しようと思います。裏切りの暴雷ラマーシュ、事前情報でも出てたと思うんですけど、こいつ、予想通りやばいですね。強すぎる。でこいつね、ヒーローアート使うとランダムな敵にといって破壊してくれるっていう効果で、これがめちゃくちゃ強い。これでゲームが大体決まっちゃうことも多い。でね、これとね、進撃の譲渡ってカードがすごく相性が良くて、この進撃の譲渡がね、モンスターユニット一体墓地にあるやつをエクストラポケットに引っ張ってきてくれるんですよ。MP マイナス1してくれてね。で、ラマーシュ、種族人間とモンスターあるんで、このデッキの場合にはモンスター入れてないんですよ。こんな感じで。こう見ていただくとわかるんですけど。なので、確実に墓地にあるラマーシュを引っ張ってくると。っていう感じ。で、できる限りね、ヒーラーアーツくるくる何回も使えた方がいいかなと思ったんで、一番そのアーツのコストが低い。悪夢からの視野が相性いいかなと思って、組んでみたっていう感じですね。で、あと、そうだ、闇ブローカーね。ラマッシュをね、引っ張ってくる方法が、一応黒だと、これを使って、闇ブローカーを使って、ユニットダメージを受けた時に、これ6以上の黒ユニット引っ張ってくるんで、これで引っ張ってくるか、あとは偽りの王座で墓地に落として、墓地から引っ張ってくるかっていう感じかな。で、くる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 こう、ラマーシュが何回も出てくるっていうデッキですね。でね、対戦してみた感じでね、結構これやったんだけど、なかなかね、そのコンボ、というかこう、ラマーシュが何回も出てくるっていうのが、こう、うまくね、いく動画がなくて、その前に勝っちゃうんだよね、これ。っていうかね、この悪夢からの死者がね、強すぎるのと、あと、バージョンっていうか、そのドラゴンズ・オブ・ウォーで出てきたスパイコプターがね、こいつがクソイケてる。こいつがクソイケてて、その黒でやっぱその空戦に弱いっていうのがあって、で、それをね、こいつはね、大いにカバーしてくれる。リベンジで戻ってきた時に3、8で、こう悪夢からの使者で戻ってきたら、4級か。で、MP のコストが1とかになってるから、すぐ出るし。これはね、鬼だと思った。使って。相手も嫌だろうなと思って。あとね、今回やっぱ、この女神の探検っていうのが、やっぱ事前情報でこれも出てたけど、強いなっていうのは、感じてて、予想通り強かったって感じ。これも、何回か黒使っててね、いろんなデッキ試したんだけど、強いなっていうのはみんな思ってると。で、電陣に強い。電陣との試合はね、これ最後リプレイ流そうと思うんですけど、こっちの MP が、MP じゃない、HP がね、9。で、相手がね、私がこの女神の探検使って、で、なおかつ相手がヘッドショット打ってきたんですよ。でね、合計で8点だったのね、ダメージ合計が。だから、ライフ犠牲3で、ヘッドショット電陣2回分かかってた5で。で、HP9 だったから、1まで下がるんだけど、またこれ15に戻るの。電陣なえるだろうなと。これ1枚入れとけば、電陣に負けないってことはないけど、負けないってことはないけど、これ1枚あるだけで、ちょっとかなりね、電陣ケアができる。手札にあったら。だから電陣ね、今回ね、ちょっとコンバージョンきついかなって感じ。久々に。ずっとなんだかんだ言って電陣って下方された後も、ずーっと居続けてたけど、コンバージョンに限って言えば、多分電陣死滅するんじゃないかなと思って。これ以外にも、緑のミカテクト。もう、めちゃくちゃ電陣と相性良くて、ミカテクトって、その、
自分の味方ユニットがブロックできなくなって、で3枚シールドつくんだけど、ヒーローに。あれユニットになった時に使えばいいんだよね。あれね、ニカテクトはねやばいと思う。普通にね、もうデッキにね緑属性だったら入れてもいいぐらいの、ははっ、ちょっとね使ってみたんだけどね、結構いけてるんだよねあれ。特に波及持ちとかとの相性もいいし、ユニットまあ多く並べてればっていうのもあるけど、まあまあそんな感じでちょっと話それちゃったけど、っていう感じで結構ね、この今回そのラマーシュの強さがすごく強すぎて、なかなか動画撮れなくて、普通にねランクがどんどんランク上がってっちゃうだからちょっと撮れなかったけど、なんとか撮れたので、ね、少し紹介しようと思います。ではリプレイの方どうぞ。実戦データを取らせてもらう。資格がなかったよ。私に盾ついたこと後悔する。たとえこの拳が砕けようと立ち止まることはしない。
覚悟はできたか。お前には資格がなかった。